はい、お元気様です。山田店長のどうでもいい話、今日も、アドリブで3分どうでもいい話させていただきたいと思います。それでは早速ですがスタート。はい、今日はあの北斗の拳の話をさせていただきます。その中でも特に好きなラオウ、もう皆さん知ってるってことで話をどんどん進めさせていただきますけども、この北斗の拳、一応ちょっとだけ説明すると北斗の拳の一番上の長男で、もうすごい強いんですね。非常そのもの、もう剛拳で、師匠である龍拳っていう師匠を殺したりとかですね、時もやられたし霊もやられたし、もう散々みんな散っていくんですね。そんな中最終的にケンシロウと戦うんですけども、ケンシロウが強かった理由は愛を知ってたんですね。でラオウは愛を知らなかったってことで実は負けるんですけども、最後の最後はその愛を知って砕け散っていくと。まあこの途中のこの不動戦が僕も一番超盛り上がりましたね。もう山の不動対ラオウですね。もうこれを語ると多分3分なんかで収まらないんで語りませんけど、ぜひ漫画見てない方は見ていただきたいそれぐらい盛り上がります。で、最後にはケンシロウに砕け散ってあの名台詞を残して死んでいきます。我が生涯に一片の悔いなし。もうこれ多分僕の中では漫画史上おそらく最高の名シーンじゃないかなと、勝手に思ってます。もう本当にこのシーンでもう涙した一人なんで、死んでからどうなるんかなと思って、またなんか中国編みたいな、なんか修羅編やったっけ、なんか始まるんですけども、まあそれでも最高に盛り上がったアニメじゃない、漫画、もうドラゴンボールとかなんとかとか超えてます、私の中では。最高に面白い漫画ですんで、ぜひ、できたらもう単行本で読んでいただきたいなというふうに思います。ってことで最後の決め台詞、一日一生、本日も絶好調様です。それでは今日も一日よろしくお願いします。ありがとうございました。さようなら。